で、実際ウィッグですからつむじってあんまり極端に強くないですけど、大体年配の方つむじが結構割れやすくなってきます。髪の毛も細くなってきますので、一番大事なのは、トップから後頭部にかけて、バックポイントですね、一番頭の出っ張ってる骨にかけてボリュームを出すってことがすごく大事になってきます。でこれが潰れちゃうとちょっとおばちゃん的にはボリュームがなくてパーマかかってないのかなっていう感じに見受けられちゃうので、とにかくここから後頭部までをしっかりボリューム出して襟足を極力締める。大体技術者もそういうふうにカットしてるはずですから、ここにボリュームを出したくて襟足を締めたくてっていうカットしてるので、それを最大限に生かすブローの仕方でやってます。でパーマかかってますから結構楽ですよ、流したりなんかするのも。なのでなんですけれども、もちろんつむじがありますから、そのつむじをいかに分けさせないように最初のドライで乾かすかっていうのがすごく大事になってくるので、大体真ん中っていう人いないですね。大体右か左かどっちかっていうパターンが多いので、例えばつむじが右にあるようであれば右にあって、毛流れがつむじの周りがこうだと、右回りだと、そうすると右に潰れるわけですから、ペターっとそれを左から逆回り、時計回りと逆回りに乾かしてあげると根元がふわっと自然とボリュームが出てくるので、まずそういうふうにしてあげることが大事です。営業の場合は今日ウィッグなのでつむじの流れも全くないですから、ただ放射状にバーンと広がってるだけですから、大体後ろに抱きかかえるように乾かしてあげれば、後ろはボリュームです。で早速でまず襟足から耳周りですねにかけて乾かしていきます。で襟足締めたいですから、後ろから前に持ってきて乾かしてあげます。いつも思うんですけど、自分がしたいなっていうスタイルをするんだっていうスタイルを頭に入れた上でブローしないと、結局着地点がないまんまブローしちゃうので、うちの店のスタッフでいうと乾かしますっては言うものの、仕上げのスタイル分かってて乾かしてるのか分かってないで乾かしてるのか、そこが曖昧で、結局分かってなくて乾かして俺の思ってる仕上げと違うっていうパターンが結構多いんですよね。なんで、技術者の仕事を見て、その流す前のヘアスタイル見てこういう風にするんだなとか察知するのも結構大事だと思うんです。あと聞くか、どういう風な仕上げなのか、自分の頭の中と技術者の頭の中に思い描いてるヘアスタイルと果たして本当に一緒なのかっていうのが最近営業してて疑問なので、最初のドライってすごい大事じゃないですか、そういう技術者にとって。最初のドライで失敗されてしまうともうどうにもならないです。もう一回濡らさなきゃいけない。水分がなくなってしまうと結局もうブローできないわけですから。で最初のドライでも水分結構カラカラなくなっちゃって、後でしょうがなく濡らしますよ。で濡らす行為って、結局そのアシスタントがやってくれたものをまたぶち壊すわけですから、完全に失敗ですよね。失敗をお客さんに見せたくないです、やっぱ技術者としては。なので、アシスタントにも悪いし、アシスタントにも恥かかせるような感じに僕は捉えちゃうんで、なるべくやっぱり濡らしたくはないし、二度手間だし、だから最初のドライってすごくやっぱり大事なので、乾かしてくださいって言うけども、決してもう軽い気持ちで乾かしてっては言ってないので、そこら辺をブローっていうか、ドライを
舐めちゃあかんですね。これで襟足乾かしました。で乾かし方パターンとしてはセンターから前にこう乾かしていくパターン、こういう感じですね。で耳の上から、上と下と分けて考えてもいいかもしれないです。耳の上は結構ボリュームが後頭部が潰れてる方が多くてボリュームがなくなってきやすいで、つむじ周りがペタンとしやすいので、どっちかというとこう上気味にこう乾かしてある。これも極端に分けられちゃうとやっぱり困るんですけど、もう完全に上と下ってなると上と下もう別個物になっちゃいますから、下手したらここに分け目がついちゃうかもしれないので、これもなんとなくですよね。上真ん中下みたいな、上真ん中下みたいな感じで、ずーっとこれで乾かされるとさすがにやっぱり後ろパッカリいっちゃいますから、ある程度のところでやめて今度抱きかかえるように今度前の方から後ろに流す、前の方から後ろに流して、あまりこう毛流れに偏りがないようにしてあげた方がいいですね。あとロングの人と違って、ショートなので結構乾きやすいと思います。特に年配の方、細い、さっき言った細い、毛が少ない、毛が痩せてますから乾きやすいので、ある程度8分9分ぐらいまで乾かしすぎちゃうとちょっと形がこう今度逆につきづらくなっちゃうんで、この時点で手であんまりこうパーマ系伸ばしちゃうとこれ引っ張るじゃないですか。引っ張りすぎちゃうとパーマ系もなくなっちゃいます。なのでパーマ系がちゃんと残る程度にあまりこう引っ張りすぎないで乾かしてあげる。で女の子はまずそうでもないかもしれないですけど、男の子背大きいじゃないですか。で思うんですけど、前からこうやってこう乾かすときに、おばちゃん背低いですよね。見せてあげればいいんですけど、背低いですから結構上から目線でこう乾かしちゃうことになっちゃう。なかなかやっぱりかがもうとしないので、顔の周りとかふわっとさせたいわけですよ、ある程度。立ち上がりがこうふわっとだんだん年取ってくると、またみんな若いですからわかんないですけど、こめかみなんてへっこんでくるんですよ。肉がなくなってくるんで、垂れるのか何なのかわかんないですけど、へこんでくるんですよ。ここだから髪の毛ピターってこうくっつこうとするんですよ。ペタって全然もうボリュームなくて、一応パーマかけたらある程度ボリューム出ますけど、どっちかっていうとパーマってカールは出るけど根元のボリュームってなかなか出ないもんだと僕は思うんですよ。カールがついて乾かすから、カールの重なりでボリュームが出るんですけど、根元の立ち上がりって細いロットで巻けば直径ちっちゃいですからボンってそれでこうボリューム出ますけど、割と大きく巻くとそんなにこうボリューム出ないもので直径がでかいですから、その分根元から直径部分こう離れるわけですから、あんまりこう根元にボリューム出ないので、手でこうある程度こう立ち上げなきゃいけないんですよね。その時にこう上からやってるとどうしても上から下に手がいっちゃいますから、どうしたって潰れます。だから男の子はなるべくこう膝曲げてかがんで、目線合わせるまではいかなくてもいいですけど、割と下目からこう上の方に乾かしてあげるっていうのが大事です。